皆さんこんにちは。日本語教師の手塚です。今日のテーマは日本とあなたの国です。どこの国の人ですか？どこから来たんですか？日本人と初めて会って話すとき、よく聞かれませんか？でも、私は中国から来ました。その後、何を話したらいいんでしょうか？このビデオでは日本とあなたの国2つのことを比べる日本語の表現を紹介します。日本とあなたの国どちらが大きいですか？寒いですか？国の料理と日本の料理どちらが辛いですか？このビデオを見て2つを比べる日本語の表現を学びましょう。今日勉強する文法はこの6つです。1、A と B どちらが。2、A と B どちらも。3、B より A の方が。4、B は A ほどません。5、A は一番。6、A ほどはません。ただ、この6つの文法、どちらが大きいですか？小さいですか？ちょっと覚えるのが大変ですね。皆さんと一緒に絵を見ながら楽しく勉強していきたいと思います。では、一つ一つ見ていきましょう。1、A と B どちらが。まずは A と B 2つについて質問するときの日本語です。日本とベトナム、どちらが広いですか？日本とスイス、どちらが物価が高いですか？ 2、A と B どちらも。では、ここから答え方を学んでいきましょう。まず、どちらも同じ、決められませんというとき、どちらもを使ってください。例えば、日本とアメリカ、どちらが住みやすいですか？日本とアメリカ、どちらも住みやすいです。同じくらいと言ってもいいです。日本とアメリカ、どちらも同じくらい住みやすいです。3、B より A の方が。これは一番簡単な答え方です。例えば、日本とイギリス、どちらが暑いですか？日本よりイギリスの方が暑いです。反対に言うこともできます。どちらでもいいです。イギリスの方が日本より暑いです。そして、上と下がとても大きいとき、ずっとということができます。例えば、日本は私にとって全然暑くありません。私の国の方がずっと暑いです。とてもとても暑いですと言いたいとき、イギリスの方がずっと暑いです。4、B は A ほどません。ほど否定形の形も比べるときの日本語表現です。意味は A の方がと同じです。例えば、日本とフィリピン、どちらが雨が多いですか？日本はフィリピンほど雨が多くありません。こちらも反対に言うことができます。フィリピンほど日本は雨が多くありません。5、A は一番。〇〇なものはたくさんありますが、一番、ナンバーワンは A です。ということです。例えば、今度旅行に行きたいです。どこへ行ったらいいですか？私の国でエッフェル塔は一番有名です。6、A ほどはません。
には、例えば、料理とか、ところとか、ものが入ります。が1番です。他に何もありません。気持ちがとても強い時の表現ですね。例えば、私は旅行に行きたいです。何を食べたらいいですか？ピザほど美味しい食べ物は他にありません。はい、ここまで6つの表現を勉強しましたね。じゃあどうやって使えるでしょうか？会話を見てみましょう。王さんはどこの国から来たんですか？私は中国の重慶から来ました。手塚さんは中国に行ったことありますか？いいえ、私は中国へ行ったことがありません。でも友達が中国に住んでいて、日本の料理より中国の料理はずっと辛いと言っていました。そうですね。特に重慶の料理ほど辛い料理はありませんよ。手塚さんは辛い料理が好きですか？はい、私は甘い料理より辛い料理の方が好きです。重慶の火鍋は一番有名です。これは火鍋の写真です。辛そう。唐辛子と山椒がこんなにたくさん入ってるんですね。はい。火鍋ほど唐辛子はたくさん使う料理はあまりないんです。でも、寒い日に食べたら体が温かくになって元気になりますよ。手塚さんもチャンスがあったら、ぜひ中国の料理を食べてみてください。はい。今日は2つのことを比べる表現を6つ勉強しました。この6つの表現を覚えておいたらとても役に立ちます。日本とあなたの国というテーマは初めての会話だけじゃなくて大学や就職の面接でもよく聞かれる質問なんです。この表現を覚えて使えるようにしてくださいね。この動画がいいと思ったらいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。